こんにちは。こんな時間に人間なんて珍しい。ちょうど一人で退屈だったんです。よければ私の話し相手になっていただいても。私は嘘かまこと。ここ無教沼滅場で琴の葉の商人をしているんです。さて、あなたはどんな話がお好みでしょう。色のない世界で過ごした人間の話、生と死のどちらもが存在してしまう猫の話、それとも曖昧な世界で一人過ごす商人の話とか。もうお時間みたいです。惜しいですが続きはまた今度。夢かうつつか幻か、どうかその目で確かめてみて。初配信は7月11日無教のまほろばにて。またあなたに会えることを心待ちにしております。